トライサーズフォースダウン2フィールドゴールいきます。さあキックレングス44ヤードのフィールドゴール決まるでしょうか。さあどうか、キック失敗です。フィールドゴール失敗。従いましてここで攻守変わりまして攻撃権大阪府警に変わります。XE 屈指の名キッカーである中塚のキックにかけましたが、しかしこのキック決まらず、結果的には攻守変わりまして、大阪府警に変わります。さあ大阪府警自陣27ヤードからの攻撃、大阪府警ファーストダウン10。不成功、ここでスペシャルプレー。大阪府警ここでランニングバック8番にトスしましたところ、8番そこからパス、フリーフリッカー、まさに意表をつくランニングバックのパスを奥に走り込んだ16番に投じましたが、これはトライサーズ見事対応しパス不成功に変えています。ここで大阪府警仕掛けました、しかしこれはトライサーズかわしました。大阪府警セカンドダウン10。さあランプレイター、今度はランニバック29番にボールをハンドしまして、右オフタックルのパワープレー、最も強力なオフタックルのパワープレーにより約6ヤードのゲインを果たしております。ここで負傷者発生のためレフリータイムアウトを取られています。さあここへ来て大阪府警もタッチダウンを上げんと仕掛けてまいりました。先ほどのダウンプレーは29番の木村でした。京都産業大学出身のプレイヤーです。現在フィールド上負傷者が発生しているためレフリータイムアウト入っております。さあレフリータイムアウトを解けまして試合再開となります。大阪府警サーダウン4。ここでクォーターバックスイープ、プレイアクションからクォーターバック11番パスを投じようとしましたが、人工芝に足を滑らせスイープし、そこでダウンとなっております。結果的にロスしましてフォースダウンに変わります。試合再開です。大阪府警フォースダウン11で試合再開、ここでホイッスル。大阪府警ここで後半1回目のタイムアウトを使います。現在場が乱れてしまったことによりリズムを失ってしまっていると感じていましたでしょうか。ここでタイムアウトを取りました。一旦仕切り直す形でタイムアウトをしまして、状況の立て直しを図ります。
さあ立て直すためのタイムアウトを投じました大阪府警、フォースダウンイレブンで試合再開となります。さあここでのパント非常に重要になってまいります。成否問われるパントシチュエーションです。なんとか自陣を脱することには成功し、トライスターズ陣46ヤード付近で攻守交代となります。攻撃権変わりましてトライスターズの攻撃に変わります。トライスターズ自陣47ヤードからの攻撃、ファーストダウン10。さあフルバックダイブプレー、まず手堅いダイブプレーから入りました。キャリア6番密集点に体をねじ込むように約2ヤードのゲインに変えています。失礼しました、キャリア5番です。5番の石塚でした。大阪電機通信大学出身のプレイヤーです。トライスターズハーフウェイからセカンドダウン8。パス成功。今度は左に展開していた11番にパスを投じましたが、しかしこれを大阪府警パスカットしましてパス不成功に変えています。ダウン変わってサードダウンに変わります。トライサーズサードダウン8、ボールオンハーフウェイ。パス不成功。ここでパスによる突破を図りましたが、しかしディフェンスのプレッシャーからかコントロール乱しパス不成功、フォースダウンに変わります。トライスターズフォースダウン8、パントフォーメーションを取ります。このパントプレッシャーからかシャンクとなりました。結果的に大阪府警陣35ヤード付近で外へ出まして攻守交代と変わりまして今度は大阪府警の攻撃に変わります。失礼しました、ボールが出た位置は大阪府警陣の25ヤード付近だった模様です。この位置での攻守交代です。大阪府警自陣26ヤードからのファーストダウン10。インターセプト、ターンオーバー。ここで大きなプレーが発生しました。大阪府警まずパスプレーにより状況打開図らんというところ、そのパスを取ったのはトライスターズ1番、インターセプトにより攻守交代となります。ターンオーバー、攻撃権変わりましてトライスターズに攻撃権移ります。
ここでまさに流れを変えんという素晴らしいプレーを発揮しました。見事なインターセプト、鮮やかなインターセプトを決めたのはトライスターズ1番の滝本でした。神戸大学出身のプレイヤーです。チームのバイスキャプテンです。さあ相手陣15ヤードからのファーストアンテ、さあフルバックのランプレー、これはナイスエフォート。ここでランニングアップ5番、相手タックル受けながら右にカットバック切りまして約3ヤードから4ヤードのゲインに変えました。タフなラン決めましたならランニングアップ5番の石塚です。大阪電機通信大学出身。トライサーズセカンドダウン7、ボールオン相手陣13ヤード。パス不成功。ここで一気に奥に走り込んだレシーバーのタッチダウンパスになりました。レシーバー11番見事にディフェンス振り切りましたがわずかに届かずパス不成功、サードダウンに変わります。トライスターズサードダウン7、クォーターバック自らキープいった。しかしこれは大阪府警耐えた。クォーターバック15番ハンドオフをフェイクし自らブーツで右オープン展開を図りましたがこれは大阪府警ディフェンスフロント踏ん張りました。57番75番そして最後は9番仕留めましてこのラン阻止しフォースダウンに変えます。ここでレフェリータイムアウトを取られております。しかし見事に耐えました、大阪府警素晴らしいディフェンスを見せました。75番は中里美手塚山大学出身、57番は栄川大阪産業大学出身、そして最後仕留めたは9番の吉岡でした。龍谷大学出身のプレイヤーです。さあここでトライスターズが果たしてこのフォースダウンどのようにプレーを行使するでしょう。ここは中塚に託します。本日中塚非常に厳しい状況ですがやはり信頼でしょう。ここは中塚に託しました。フィールドゴールトライ、さあどうか、失敗です。フィードゴール失敗、攻守交代となります。ここまでチームを幾度となく救ってきた中塚ですがこの試合は非常に苦しい状況にあります。さあ大阪府警再び攻撃権巡ってまいりました。これがキッキングの醍醐味であり怖さでもあります。幾度となくその健脚を持ってトライスターズに勝利を導いてまいりました中塚ですがこの試合はさすがに厳しい状況にあります。他のメンバーで何とか取り返さんという状況にありますが現在しかしその状況打開至っておりません。さあこの間を果たして大阪府警つけるでしょうか。大阪府警の攻撃です。判定どうか、インターセプトなりましたでしょうか。審判のジャッジ待ちます。インターセプト成立です。成立です。ターンオーバー、攻守交代、審判のジャッジ今定まりました。攻守交代です。インターセプトになりまして攻撃権変わりまして再びトライスターズに変わります。
さあその大阪府警の反撃のパスを見事もぎ取りまして、再びトライスターズ攻撃権得ました。ボールオン相手陣44ヤードからの攻撃に入ります。トライスターズファーストアンテン。しかしこれは止められた。ここでトライスターズはリバースプレーを再び敢行しました。健脚持つタイトエンド2番にボールを託しまして、右オープンつきましたが、しかし食い止めまして、ゲインは1ヤード程度にとどめられております。トライスターズセカンドダウン9。パス取った、見事にキャッチでした。ナイスキャッチ。厳しい状況を右に展開していました16番、見事にパスキャッチしまして、約6ヤードのゲインになっております。見事にキャッチしましたのはトライスターズ16番の藤川です。関西学院大学出身。ここでホイッスル。ここでウォーターブレイクです。さあ残り5分となりました。この一戦現在はまだトライスターズが6点リードとなっております。しかしこれはセーフティーリードではありません。大阪府警がタッチダウンを上げ、トライ4ポイント決めますと、この状況逆転となります。まだ試合が決する状況にはない。残り5分の攻防を注目ください。ウォーターブレイク間もなく解けます。試合再開です。トライスターズサードアンスリー。さあパスいった、どうか、ファーストアウト。トライスターズクォーターバック10番、ここで左に展開した9番にパスを通し、9番ジャンピングキャッチ、見事攻撃権更新です。トライスターズファーストアウト。タフな状況、パスを決めましたのはクォーターバック15番の木田、三田翔成高校出身。そして袖を取りました9番は太田、南山大学出身です。試合再開します。トライスターズ相手陣33ヤードからのファーストアンテン。さあ中央ランプレイター、ここでフルバックのランが出ます。まさに胸突き用にダイブプレー挟みまして、5番が中央飛び込むように約5ヤードゲインとしています。さあ一つ大きなラン決めましたのは5番の石塚でした。大阪電機通信大学出身。
トレイサーズセカンドダウン5。不成功。さあここで中央へ飛び込んだ2番にパスを投じましたが、しかしこれは大阪府警24番パスカットし不成功としています。あわやインターセプトならんかという素晴らしいディフェンスでした。パス不成功ですのでサーダウンに変わります。トレスターズサーダウン5。クォーターバック15番プレー乱れながら、なんとか自らの走力で展開を図らんとしましたが、しかしここで大阪府警ディフェンス陣奮闘しました。このランを阻止しフォースダウンに変えます。見事にこれを仕留めましたが、大阪府警69番のプレイヤーでした。見事な対応でした。トライサーズフォースダウン7。さあ時間いっぱい使いますが、タイムアウトを取るでしょうか。ここでイエローフラッグが投じられました。トライサーズディレイオブザゲームの反則です。5ヤード抜体となります。トライサーズここはパントを選択する模様です。そしてそのパントの際の距離を稼ぐためにあえて反則としました。あまりに前すぎるとパントはそのままエンドゾーンに入るため効果が薄れます。ギリギリのところに落としたいためにその距離をあえて稼ぐため反則を犯しました。さあこの判断果たして吉と出るでしょうか。トライサーズフォースダウン12、パントフォーメーション。このパントは左側に蹴り出す形にしまして、大阪府警陣20ヤード付近で攻守交代となります。さあ残り時間2分19秒で大阪府警攻撃権を得ました。さあこのチャンスを生かす形ができるでしょうか。ボールは大阪府警陣28ヤード位置にセットされています。ここから大阪府警の反撃シリーズになるでしょうか。大阪府警ファーストダウン10。さあまずランから行ったランニーバックにボールを託しまして、右オフタックルをセメントします。しかしこれはトライサーズディフェンス見事に対応いたしまして、ノーゲインセカンダーに変わります。ここでホイッスル。ここで負傷者が発生したためレフリータイムアウト入っております。見事なタックル決めましたのはトライサーズ53番の石田でした。起用大学出身のプレイヤーです。確かこちらもアメリカンフットボール部は在、ない大学と記憶しております。言い換えれば学生時代経験がない選手、ここで活躍しております。素晴らしいタックルでした。
さあ試合再開になります。大阪府警です。セカンドダウン10、ここでホイッスル。ここで2ミニッツウォーニングに入りました。さあこの試合も残り時間2分となりました。最終的に勝利しますのは果たしてどちらのチームとなるでしょう。その得点差は6点、そして現在はそのビハインドにあります大阪府警の攻撃という形になっております。さあ2ミッツウォーニング解けまして試合再開です。残り2分の攻防を注目ください。大阪府警セカンドダウン10、さあランいった、しかしこれは止めた。さあランプレーですので時計回ります。大阪府警サーダウン11、ハリアップ攻撃です。さあランによ前進図る、まだ倒れない。さあどこまで行くか、判定は、攻撃権更新、大阪府警ファースト。ここでランによ8番粘りまして攻撃権更新になっております。ここでレフリータイムアウト入ります。負傷者が発生しレフリータイムアウト入ります。大阪府警8番菅野、本日奮闘しておりますが見事この状況を突破しまして攻撃権更新になっております。しかしここで負傷者が発生したことによります10秒減算措置が取られるため、時計は現在残り時間1分30秒ですが1分20秒に訂正入ると思われます。さあ試合再開です。時計はフィールドのクロックに合わせていきます。試合再開、大阪府警ファーストダウン10。さあランプレーです。ラニバック29番左オープン展開、約3ヤードゲイン、時計回ります。さあハリアップ攻撃に入ります。このプレー間の間も中で倒れた場合時計回ります。セカンドダウン7、これを止めた。サーダンに変えます。ここでホイッスル。大阪府警後半2回目のタイムアウトを取りました。
さあクロック調整入りました。残り時間1分です。この試合残り時間1分です。さあ大阪府警サウナウン7、ここで2ラウンプレー崩れまして中で膝をついてしまいました。さあここでホイッスルになっています。さあジャッジホイッスル誤っておりましたが時計は回っております。プレー継続という形になっております。時計再開しました。フォースダウンになります。フォースダウンギャンブル入ります。パス成功。パスダウン、ここでフォースダウンギャンブル、パス決まりました。クォーターバック11番からのパス、1番見事にキャッチしまして前進、攻撃権更新、チェーンがセットされますと時計回ります。さあ時計回るか、審判団まもなくセットされまして試合時計回ります。時計回ります。成功、パス失敗。今度も1枚のパスでした。キャッチしたかに見えましたが確保できずパス不成功、セカンドダウンに変わります。前パス失敗は時計止まります。試合時間残り23秒。プレーはスナップがされた瞬間から時計回ります。大阪府警セカンドダウンテン、さあ動いた、ターゲット探す、パス不成功。これはターゲットカバーされていると判断しクォーターバックパスを投げ捨て時計を止めます。ダウンは一つ失いサードダウンに変わります。現場の時計に合わせます。残り時間14秒。大阪府警サダウンテン、パス不成功、パス失敗です。一気に奥狙いました。状況から考えましてタッチダウンを狙うプレーです。しかしこれはトレスターズ阻止、フォースダウンに変えます。試合時間残り6秒になっています。時計調整します。残り時間6秒。大阪系フォースダウン10、逆転はタッチダウンしかありません。ここでホイッスル、大阪府警ここで最後のタイムアウトを行使します。ここで使えるプレーはほぼワンプレーの時間と考えさせていただいて差し支えないと思います。よほどの高度なレベルであれば残り時間 2,3 秒でワンプレーができますが、そこまでのスピード精度はさすがにこのレベルでは難しいでしょう。この6秒のプレーがワンプレー最後のプレーになると思います。大阪府警がこの試合を制することができるのはタッチダウンとトライフォーポイントが必要、したがってこのワンプレーでタッチダウンを狙う必要があります。トライサーズこれを阻止すれば勝利です。さあタイムアウト解けた。大阪府警フォーメーション組んだ、フォースダウン10、
パス不成功、ナイスパスカット。ここで試合終了となりました。試合終了になりまして、トライスターズ6点、大阪府警シーズン0点、トライスターズ勝利という形でこの試合決着となりました。最後まで双方、しかし勝敗決するまで互いに死闘する一戦となりました。大阪府警復帰、久方ながら素晴らしい戦いでした。ナイスファイトでした。両チームとも非常に厳しい状況をしかしくぐり抜けました。開幕戦、その思い伝わる素晴らしい熱戦を披露していただきました。素晴らしい一戦ありがとうございました。本日はご声援ありがとうございました。トライスターズ見事この試合勝利しまして白星先行という形になっております。またここで琉球と試合があるんで、またご声援のほどよろしくお願いします。季節琉球との一戦期待したいと思います。ナイスゲームでした。大阪府警、惜しくもこの試合逃しましたが、しかし素晴らしい戦いでした。今季もその奮闘を期待したいと思います。ナイスファイトでした。非常に素晴らしい一戦となりました。最終戦、この開幕戦の最後の試合、トライスターズ大阪府警シリーズの一戦お送りさせていただきました。皆様長時間のご視聴ありがとうございました。本日の配信はこれで終わりという形になります。次の試合は9月22日 X2 ウエストの試合になります。第2節岡山スタンディングベアーズ対ゴールデンファイターズの一戦が行われます。岡山シティライトスタジアムの会場の試合、こちらの方を配信させていただきますのでよろしくお願い申し上げます。かつて少し前にこの競技を題材にした漫画がありました。いじめから逃げ回るうちに身につけた快速を武器にした少年が主人公でした。その戦友は別の競技を愛しながらそこでは評価されず、失意の果てに次の舞台としてこの競技にかける選択をするものでした。導いたのはグドンだが心優しい巨漢と、目的のために犯罪すら厭わぬ悪漢という2人の先輩でした。それを案じた主人公の姉が彼らの理解者でした。子供たちを奮闘ぶりに、かつてはいじめた者たちが彼らの陰に入って助けとなり、影のため一度は離れた仲間が戻り、脇を固め並み居る強豪たちに挑み倒していく、そんな夢のようなおとぎ話がありました。今ここにその世界があります。かつてもてはやされたあのおとぎ話のような世界がここにあります。ここはいわゆるトップ層ではありません。しかしそれゆえに劇的に世界が動き変わります。それは大学で名を轟かしたスタープレイヤーが持たせてくるのかもしれません。あるいは本場アメリカで研鑽を積んだ強者が突きつけるかもしれません。あるいは地方にあってこの競技に挑み、その力量を世に問わんとするものかもしれません。あるいは他の競技に打ち込み、行き着いた果てに次の舞台として挑んでくるものかもしれません。あるいはとにかくあの物語に憧れ、あの物語の登場人物になりたいと勇気を出すものかもしれません。あるいはあなたかもしれません。そんな何かが集い現れ、今を紡いでいるこの歴史物語を、かつて私も憧れながらついに挑み尽くすに至れなかったこの世界の物語を、私はこれからも愛し応援していきたいと思います。さあ皆様がご覧いただきましたこの試合、果たしてその物語の何ページに当たる試合だったでしょうか。その続き楽しみとしつつ、本日の配信ここで終わらせていただきます。皆様長時間にわたりますご視聴ご観戦ありがとうございました。本日の配信は NFA 日本社会人アメリカンフットボールの許可を得まして実施いたしました。その配信を実施いたしましたのは私、道楽屋ジラでした。
次の機会をまたお待ちください。またお会いいたしましょう。それでは失礼いたします。